こんにちは。株式会社マイコールです。外食ビジネスウィーク2016九州に、私ども出店しております。こちらが弊社ブースでございます。ゲストレシーバーゼロ、ちょっと触ってみたいと思います。こちらが1番の受信機です。1を押して、そうするとこのように、フードコートでよく使われている、呼び出しベルです。こんな感じで私ども今日も一日頑張りますのでよろしくお願いいたします。